こんにちは、榎本美沙です。今日は塩麹を使ったチキン料理、その名も塩麹レモンチキンというものをご紹介したいと思います。鶏肉にですね、鶏肉を塩麹とレモンにつけて、焼いていきます。そうするとですね、お肉がすっごくしっとり柔らかく仕上がって、でレモンの風味で、爽やかに仕上がります。そして仕上げにちょっとバターを入れるんですけれども、それがまたまろやかなハーモニーになってとっても美味しいです。簡単に作れるごちそうかなと思いますので、ぜひお試しいただけたら嬉しいです。では材料の説明です。まず鶏もも肉になります。そしてレモンですね、今回皮ごと使っていくので、ノンワックスか国産のものがおすすめです。そして塩麹、バター、オリーブオイルになります。ではまずレモンを輪切りにしていきます。今回これを皮ごと使っていきます。そして鶏肉ですね、下処理をしていきます。皮目の方にフォークで穴を開けます。漬け込みやすくなるというのと、火も通りやすくなります。そして皮の反対側には切り込みを、ちょっと厚い部分にですね、中心に切り込みを入れます。そしたらですね、保存袋に鶏肉を入れて漬けていきます。鶏肉が入れられたらですね、ここに塩麹とあとレモンも入れていきます。均一に味が入るようにですね、外側とあと間のところ、鶏肉の間のところにも入れます。そしてですね、塩麹入れたら一旦揉みます。全体に行き渡るように揉み込みます。塩麹が行き渡ったらレモンも加えていきます。レモンも全体的に行き渡るように入れます。そしたらジッパーを閉めます。空気を抜いてジッパーを閉めてですね、冷蔵庫で一晩置いておきます。漬け終わりました。鶏肉は加熱の30分ほど前に室温に出しておくと良いです。そしたら鶏肉の塩麹を拭います。袋からですね、お肉出して、塩麹をですね、軽く拭います。どうしてもこの粒が焦げやすいので軽く拭っていきます。でレモンは後で加熱をするので別で置いておきます。はい、こんな感じでちょっと残ってても大丈夫です。では焼いていきます。フライパンにオリーブオイルを熱します。弱めの中火にかけます。はい、オイルが温まったら鶏肉を皮目を下にして入れます。鶏肉を入れたらですね、蓋をして5、6分加熱します。はい、では時間になりました。上下を返します。あ、いい焼き色になってます。こんな風に香ばしい焼き色になったらこちらで OK です。上下を返してですね、再び蓋をしてこのまま3分ほど加熱します。はい、そしたら、わー、美味しそうです。そしたらですね、余分な油を拭き取ります。余分な油が拭き取れたらレモン、途端に爽やかな風味になりますけれども、とあとバターですねを
加えて、で絡めていきます。このバターとレモンの風味がいいソースになって美味しいんです。全体に絡められたらこちらで OK です。盛り付けていきます。はい、こちらで完成です。はい、では爽やかな香りが漂ってます。絶対美味しい塩麹レモンチキン、いただいてみたいと思います。いただきます。いやー、もうあのレモンの香りと、あの最後にバターとレモンを絡めてた時に本当にいい香りがしました。美味しそう。すっごく柔らかいです。柔らかくて、そして爽やか。塩麹につけてるので、すっごくしっとりしてて柔らかいんです。で、あのレモンは最後にちょっと軽く炒めただけなので、苦味とかも出てなくてですね、すごくさっぱりして美味しいです。で、さっぱりしてる中でバターの芳醇さがあって、またこれ癖になる味わいだなと思います。で、ちょっとね、あのソース残ったのかけましたけれども、これをパンにこう、浸して食べると最高かなと思います。鶏もも肉だけなのにごちそうですね、これ。おいしい、パクパク食べられる。いや、もうこれはぜひパンと合わせてほしいですね。ちょっとレモンと一緒にいってみよう、せっかくなので。あー、美味しそう。間違いない。本当に塩麹って万能で、私塩麹唐揚げとかも動画でご紹介してるんですけれども、和食もいけるし、こういうレモンバターみたいな洋食もいける。そして素材の味を引き立ててくれながら、そんなにしょっぱくもないという、もう素晴らしい調味料だなと思っています。この塩麹レモンチキン、本当に簡単なので、ぜひお試しいただけたら嬉しいなと思います。これからもですね、塩麹のような発酵食品を使った料理だったり、季節に合った料理、いろいろご紹介していきます。ご興味がある方はチャンネル登録、いいねボタンしていただけたらとっても嬉しいです。よろしくお願いします。